そういうことならもちろん行くよ。よかった。じゃあ私は先に食堂に行ってますね。なぜ一緒に行かない？ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。誰かを殺した生徒だけはここから出られる。僕の思考と体はその言葉にすっかり絡め取られていた。恐怖と不安がゆっくりと浸透していき、全身を支配していく。辺りに漂った重い空気が容赦なく僕の頭や肩にのしかかる。その重みに耐えるだけで精一杯だった。チャプター1、生き切る。非日常編。何？非日常。普通の日常もあるの？そんな重苦しい空気、それを打ち破ったのは彼女の不愛想な一言だった。キリギリちゃんかな。それでこれからどうする気？ねえ、このままずっとにらめっこしている気？彼女のトゲのある言葉はその場の全員に向けられていた。だけどそのトゲが僕らを現実へと引き戻した。そうだな、確かにそうだ。行きたまえ。怖かろうと不安だろうと、こう進めなければならん時がある。そんな簡単なことを忘れるなんて、僕は自分が情けない。許せない。いいかね。誰か殴ってくれないか。僕は自分が許せないんだ。頼むから誰か僕を殴ってくれ。自分でもう壁に頭でも打ちつけとけよ。騒いでる暇があんならさっさと体を動かせや。しかし具体的にはどんなミッション？バーカ、逃げ道を探すに決まってんじゃん。何よ。ついでにあのふざけたぬいぐるみ操ってるやつを見つけて袋叩きっしょ。でもさ、その前に電子生徒帳っていうのを見ておこうよ。動き回る前にモノクマが言ってた校則を確認しておいた方がいいと思うんだ。いいですわね。ルールも知らずに行動してさっきのようにドカンとなってしまったら困りますものね。ち、じゃあ早速その校則ってのを確認しようか。やっぱ理不尽なことが多いんかな。お、電子生徒手帳、苗木誠。電子生徒手帳を起動させると最初に僕の名前が浮かび上がった。モノクマの言った通り、ここには持ち主本人の名前が表示されるようだ。その後表示されたメニュー画面の中から高速のアイコンを選択すると、画面上に浮かび上がる箇条書きの文章、これが高速。つまり僕らに課せられたルール、生徒たちはこの学園内だけで共同生活を行いましょう。共同生活の期限はありません。夜10時から朝7時までを夜時間とします。夜時間は立ち入り禁止区域があるので注意しましょう。そこに立ち入ってしまった場合はドカーンってことか。就寝は寄宿舎エリアに設けられた個室でのみ可能です。他の部屋での恋の就寝は居眠りとみなし罰します。居眠りダメなの？じゃあめちゃくちゃ眠くてしょうがないっていう時も自分の部屋まで戻らんといかんっていうことなんやね。じゃああんまりお疲れたギリギリの状態で遠出はせん方がいいんや。希望組に学園について調べるのは自由です。特に行動に制限は課せられません。学園長こと、モノクマへの暴力を禁じます。監視カメラの破壊を禁じます。仲間の誰かを殺した黒は卒業となりますが、自分が黒だと他の生徒に知られてはいけません。ほう、人狼みたいな感じ。なお、校則は順次増えていく場合があります。増やすなよ。僕は軽いめまいを覚えながら画面から顔を上げた。見ると他のみんなも一様に渋い表情を浮かべている。叫んなくれ。いやでも思ったよりも理不尽というか、そういうのはなかった気がするけど。何が校則だ、そんなもんに支配されてたばっかよ。まあ眠気だけ気をつけとけば、あとはまあ普通に乗り切れる。でそんなに気をつけんでもいい感じな気がするけど。でしたら校則など気にせず行動してみたらいかがです？私としても校則を破った場合どうなるのか知りたいところですし。しかしそんなことになれば大和田モンド殿は残機ゼロ状態に。うん。俺はなガキん時から兄貴にしつけえくらいに言われて育ったんだよ。男の約束は死んでも守れってよ。で俺にはまだ守りきれてねえ約束があんだ。だからここで死ぬわけにはいかねえんだよ。よくわかりませんが、とりあえず校則は守るということでよろしいですね。
そうだな。まあそうなるかな。あの、ちょっといいですか。校則の6番目の項目なんですけど、これってどういう意味だと思います？仲間の誰かを殺した黒は卒業となりますが、自分が黒だと他の生徒に知られてはいけません。そのまんまの意味やろ。後半の他の生徒に知られてはならないの部分だよね。確かに僕も気になったんだよね。卒業したいなら誰にも知られないように殺せということだろう。なんでよ、どうして。そんなこと気にする必要はない。与えられたルールは守るもの。お前らそれだけ覚えていればいいんだ。他人に決めてもらわねば何もできない。お前らが偉そうに疑問など口にするな。やっぱりちょっとあれか、なんていうん、殺した後どれぐらいで外に出られるみたいなのは決まっとるってことなのかな。明記はされてないけど、その期間隠し通したらいいってことやろ。それが難しいかもしれんけどね。きっとそれを探るんやろうし。グッとくるわね。ド M なの。いや、ぐさっとじゃなく、うん、とりあえずさ、殺人がどうとかバカげた話は置いといて、よし、これで工作も分かったことだし、そろそろ学園内を探索してみようよ。ここはどこなのか、脱出口はないのか、食料や生活品はあるのか。分かったか。僕らには知らなければならないことが山積みだ。おっしゃ、早速みんな一緒に探索すんぞ。俺は一人で行くぞ。はあ、どうしてよ、流れ的におかしくない。すでに他人を殺そうと目論んでいる奴がこの中にいるかもしれない。そんな奴と一緒に行動しろというのか。ちょっと待ってください。これはあれや、デスゲーム系なんかね、よくあるパターンでは、その歯向かった奴が一番最初に殺されるっていうのもあるし、単独行動するやつも殺されるよね。なんか周りを警戒してなんか一人で部屋に閉じこもっとったやつがなぜか部屋の中で殺されてるとかよくあることない。ちょっと待ってください。そんなことなんだ、ないとは言い切れないはずだ。だからこそお前らは卒業のルールを聞いて恐怖した。違うか。それは俺は自分の思った通りに行動させてもらう。待てくれ、なかっては許さねえぞ。なんだ。どけよプランクトン。どういうこと。どういう意味だよね。大会に漂う一匹のプランクトン、何をしようが広い意味に影響を及ぼすことのないちっぽけな存在だ。そういうこと。転がされてみてえだな。ちょっと待ってよ、喧嘩はまずいって。まあでも一応モノクマに危害与えんかったら生徒同士は大丈夫だよね。なんだおめえ、今綺麗事言ったな。そいつは説教か。俺に教えを解くっつうのか。いや、そんなつもりは。やるが。何の音。殴られた。そして吹っ飛んだ。漫画みたいに綺麗に吹っ飛んだ。何の前振りも伏線もなく、極めて唐突で突発的に殴られて吹っ飛んだ。そういえば僕は忘れていたのかもしれない。そもそも僕が相手にしているのはそういう人たちだったんだよな。今までの僕の常識なんてまるで通じない。超高校級なんて非常識な集まり。当然こんな非常識な展開もあり得る。それを僕は忘れてたのかも。僕の意識はゆっくりと遠のき、そこで途切れた。おう、大丈夫か、2回目の気絶。そして次に目を覚ましたとき、そこは。ほ？あれ？ここは、当たり前のように見覚えのない部屋だった。とりあえず、ここはどこなんだ？ベッドもあるし、多分これが寄宿舎なんじゃない？手帳メニューを使えるようになります。ゲーム中の様々な情報をご確認いただけます。X ボタンで手帳メニューを開くことが可能でございます。手帳メニューでは、校則や皆様のプロフィールを記録した通信簿などがご確認いただけます。え？誰でも自由に通信簿が見れるの絶対嫌やん。マップや言霊などの特定の項目は場合によってお使いいただけないこともございます。ゲームの中断セーブやロードも手帳メニューでご利用いただけます。システムの項目をご確認ください。また、バックボタンでバックログをご覧いただけます。こちらでは皆様の発言を記録いたしておりますので、読み返したい場合にご利用ください。手帳メニュー、これか。何プレゼント。あなた様の持ち物を検査させていただきます。
あれか、なんかもらったやつ。なんかもらったよね、これ、交渉バッジ。プロローグをクリアした証、希望ヶ峰学園の交渉のバッジ。何の意味があるかわからんけど。通信簿、希望ヶ峰学園に入学した皆さんの通信簿をご確認いただけます。苗木誠、超高校級の幸運。あ、でもこの1ページだけなんよね。なんか今後関係してくるんかな。なんかデータが必要になってくるとか。ここは身長の低いこの子では絶対に犯罪は犯せないとか、なんかそういう違う関係してこん。ねえ、なんかめっちゃ普通の情報しか載ってないもんね。キリキリちゃんは一体超高校級の何なんだろうか。めちゃくちゃ気になるけど。でも特に何も。身長192センチ。恐ろしい。まあ、こんな感じ。いやね。通信簿というのか、それは。とりあえず調べていきますか。なんか、鉄板のようなものが打ち付けられている。部屋まで。監視カメラ。こんなカメラで見られていると思うと気分が悪いけど、校則によると監視カメラを壊したらまずいんだよな。ムカつくけど放っておくしかない。え、でもこれはあれじゃない？壊したらダメって書いとったけど、方向を変えるとかはできんのかな？とか、前に布をかけるとかは禁止されてなかったよ。コロコロや。これは粘着テープクリーナーだな。掃除はご自由にってことか。なんか硬そうなベッド。ベッド、特に変わったところはないみたいだ。寝心地はあんま良さげじゃないよね。なんなんやろこれ。メモ帳がある。これはここの備え付けってことかな。今後なんか大事になりそうじゃない？お、鍵？これはこの部屋の鍵か？キーホルダーに僕の名前が書かれているけど、僕の名前があるってことは僕のものなんだよな。とりあえず預かっておくか。自分の部屋の鍵預かるとはちょっと違くない？テレビモニターがある。はぁ、何のため息？あ、これは出ていくんかな。あ、シャワールーム？ここはシャワールームみたいだな。ガタガタガタ。あれ？開かないな。鍵がかかってるみたいだ。え？シャワールームに鍵がかかっとるって内側からってことよね。え、ここは何？誰かおるんやない？特に何の仕掛けもない。普通のゴミ箱みたいだ。おー、なんかゲットしたよ。コイン。壁に紙が貼られている。書いてある内容は、モノクマ学園長からのお知らせ。部屋の鍵にはピッキング防止加工が施されています。鍵の複製は困難なため、紛失しないようにしてください。部屋にはシャワールームが完備されていますが、夜時間は短いので注意してください。また、女子の部屋のみ、シャワールームが施錠できるようになっています。ん？え、でも鍵閉まっとるんやろ？最後にささやかなプレゼントを用意してあります。女子生徒には女子らしく裁縫セットを、男子生徒には男子らしく工具セットをご用意しました。裁縫セットには人体急所マップもついているので、女子の皆さんは針で一突きするのが効果的です。男子の工具セットを使用する場合は、頭部へのオーダーが有効的かと思われます。ドントシンクだ。フィールだ。レッツエンジョイだ。何？殺し方？殺し方のアドバイスまで。僕は髪を丸め、ゴミ箱の中に投げ捨てた。え、で、そのプレゼントは一体どこにあるの？なんか、こっち？でもこれと、どこ？あ、なんか、これ？引き出しの中に何か入っている。おー、あった。これは工具セットだな。ビニールの包装がされてる。まだ新品の未開封品みたいだけど。少なくとも今は使わないし、戻しておこう。戻すんかい。あと、は、もう別に何もなさげかな。ゴミ箱か。こっちは部屋から出るドアみたいだけど、
このドアには鍵がかかるみたいだ。鍵のある部屋か。でも、ピッキング機能、ん？ピッキングはできんようになっとるみたいなんよったよね。ってことは内側から鍵閉めとけば、入ってこられることはないってことか。なんとなく分かってきたぞ。きっとここは、寄宿舎やね。就寝は寄宿舎エリアに設けられた個室でのみ可能です。他の部屋での恋の就寝は居眠りとみなし罰します。ここがその寄宿舎エリアにある個室。多分気を失った僕を誰かが運んできてくれたんだろうな。最初の問題はこれでクリア。では次の問題。他のみんなはどうしてるんだ？それを知るための方法はたった一つ。ここから出ることだな。まあそうだろうね。ここから出る。外に出ますか。出ましょう。他のみんなと合流するため、僕は部屋を飛び出した。だけどそこで僕を待っていたのは、古い漫画のようなシチュエーションだった。古い漫画のようなシチュエーション？どういう？あ、そういうね。びっくりした。開けた途端に刺されたんかと思った。前園さん？ごめん。大丈夫？しゃべり出した。いえ、私の方こそ。ごめんなさい。彼女は照れくさそうな笑みを浮かべながら、ゆっくりと腰を上げた。おー、何あれ。一人一人の部屋になんかドット絵で自分の顔が描かれてるってこと？前園さん、本当に大丈夫？怪我はない？大げさですって。私なら大丈夫ですから。インターホンまでついてるやん。ん？でもあっちはついてないんかな。こう見えてもそれなりに筋肉あるんですよ。ステージ上飛び跳ねたりしちゃうんですから。ならよかったよ。でも、苗木くんの方こそ大丈夫ですか？その、大和田くんにやられた傷は。そっか。僕はみんなの前で気を失っちゃったんだよな。なんだか、いきなりかっこ悪いとこ見せちゃったな。苗木くん。あ、大丈夫だよ。僕ならなんともないから。よかった。心配してたんですよ。うん。ところで前園さんはこんなところで何をしてたの？苗木くんを呼びに来たんです。僕を呼びに？ですね、もし具合が良ければ苗木くんにも食堂に来てほしいんですけど。食堂？ですね、苗木くんが倒れた後結局別行動することになったんです。手分けして調査した方が効率的なんじゃないかってことで、その後みんなで集まって調査の結果を話し合う約束なんですけど、その集合時間がもうすぐってこと？食堂か、おばちゃんとかおるんかな？自分らで作るんかな？それはやだな。そういうことならもちろん行くよ。よかった。じゃあ私は先に食堂に行ってますね。なぜ一緒に行かない？こういう場所でさ、こういう状況でさ、一緒に行った方が絶対いいやろ。危険やろ、どっちも。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ということで、次はまた新しい場所、食堂に向かう。みんな集まっとんかな、もう。またみんなの話を聞いていくことになりそうやね。